Bonjour et bienvenue dans Toco Toco, l'émission où on prend ses pieds pour aller voir des trucs avec des gens. Aujourd'hui, les jeunes membres du groupe Tempura Kids bravent les intempéries pour nous faire visiter leur QG Harajuku. D'abord, nous irons dans une des boutiques de vêtements de la marque Spins, institution du quartier, puis nous irons nous détendre au sec dans la cabine de karaoké de la Moshiboshi Box. Konnichiwa, Yuka desu. Pi desu. Naraho desu. Ao desu. Karin desu. Boni awasete. Tempura Kids desu. Ten ten. 今日は私たちテンプラキッズが原宿の街を紹介したいと思います。ですが今日はあいにく台風ということで、だけど楽しく元気に行きたいと思います。原宿のスピンズ竹下通り店さん、そしてもしもしボックスのカラオケに今日は行きたいと思います。それでは行ってきます。バイバイ。行ってきます。あーどっかなんだ。ここスピンズは原宿のファストファッションが手に入るお店です。かわいい古着だったりとか、あとオリジナルの原宿っぽい洋服が手に入るんですけど、お値段がすごい安くて、なので学生さんがすごくよくここを使います。あとは海外の方とかもここのスピンズさんに来れば今の原宿のトレンドが分かるみたいな、そういうお店になってます。私たちもすごい普段からねスピンズでよくお買い物します。はい。原宿はすごい古着が流行っていて、街を歩いててもすごいトレーナーとかも新しいのよりもちょっと昔のデザインだったりとか、レトロな雰囲気のお洋服を着てる人を最近よく見るかなって思いますよね。2人も古着すごい普段から着てて、そう、ピーとカリンはいつも古着で双子コーデっていうのをやってて、今日も2人はお揃いの服を着たりとかしてます。こういう古着もすごい流行ってて、とっても大きめのサイズで着るのが可愛かったりとか、こういう派手な原色を使うのが古着コーデだと可愛いかなと思います。可愛い、見てください。すごい、原宿はやっぱりこういうカラフルなのがすごい流行ってて、私すごい普段からモノクロの服が多いので、最近はこういうカラフルなのにも挑戦してみようかなと思って注目してます。店内にプリクラがあったりするので、ぜひ遊びに来た方はみんなでプリクラ撮ったりもできるので楽しいですよ。原宿はやっぱりすごく自由な街なので、みんなが自分の好きなファッションをおのおのすごい楽しんでいるので、街を歩いてるだけで本当に個性豊かなファッションがすごいあって楽しいです。それではスピンズ竹下通り店さんを紹介しました。皆さんも原宿に来たらぜひここのお店に来てみてください。それではこれからもしもしボックスのカラオケに行ってきます。バイバーイ。ど真ん中で無料でカラオケをすることができます。というわけで早速歌ってみたいと思います。行ってきます。審議、はい、カラオケブースの中はこんな感じになってます。かわいい、すごいカラフル。そう、このカラフルな壁紙は、アートディレクターさんの増田セバスチャンさんという方がこれを手掛けてて、キャリーさんのミュージックビデオとか、あとツアーのセットとかを組んでる方で、すごい原宿を代表するすごい方なんですけど、そんな可愛い世界観の中で、歌うことができちゃいます。そして原宿のど真ん中にあるということで、英語の表記とかがあったりとか、海外からの観光客の方もここで楽しく歌うことができるようになってるので、ぜひ原宿に来た際はここで無料で歌ってみてください。私た
ちはもともとキャリーパミパムさんのバックダンサーを小学生くらいからかな、やらせていただいてて、そこから、テンプラキッズを結成することになったんですけど、今私たち高校生でテンプラキッズ始めたのが中学生の頃なので2年半くらいかなになります。テンプラキッズ始めて自分たちがメインっていう立ち位置に立って、最初はみんなで、ね、ライブの盛り上げ方をどうすればいいかってすごい悩んだりもしたんですけど、今では海外に行く時の MC を英語でしたり、あとコール&レスポンスをしたりして、お客さんと一緒に楽しめるようなライブを心がけてやるようにしています。海外初めて行ったのがタイに行ったんですけど、タイ語もみんなで覚えていって MC してライブしたらすごい盛り上がってくれて、お客さんもすごい受け入れてくれたので、そこから海外のライブがすごい楽しみになったんですよ。フィリピンに行った時にフィリピンの子供たちと一緒にダンスをしたら、すごくなんか一瞬で仲良くなって、やっぱりダンスの力とか音楽の力ってすごいなって感じました。ピンはすごい好き嫌いが多くて、海外行ってすごい生活環境に慣れるのが最初は厳しくて、でも最近はもう何回か海外行くようになって慣れてきたんですけど、やっぱ日本ってすごいなって思うとこもあるし、海外ならではのなんかすごさっていうのもあって、すごい新しいことをすごい見つけるようになりました。そしてテンプラキッズは国内だけじゃなく海外でのライブをたくさんすることを目標に始めて、今はアジアを中心に海外でライブをさせていただいてるんですけど、今度初めてフランスに行けるということで本当に楽しみにしてます。これをきっかけにもっともっとたくさんの国でたくさんライブしたいなと思ってるので、皆さん応援よろしくお願いします。お願いします。海外の方に教えたい日本語は、せーの、よろしくお願いしますです。日本では何かをお願いするときに必ずよろしくお願いしますっていう言葉を使うんですけど、海外に行った時とかにそれを言おうとして調べたんですけど、なんかそれに合う言葉が見つからなくて、そういう時は海外は何て言ったらいいんだろうっていうのをすごい疑問に思って、でも日本では撮影がスタートする時とかライブが始まる時とかは必ずよろしくお願いしますで始まるので、皆さんも日本に来た際ぜひ使ってみてください。それでは以上、テンプラキッズでした。またどこかのライブでお会いしましょう。バイバイ。私たちはこれからあと1曲歌いたいと思います。じゃあねー。バイバイ。